だから心筋が死んでないからね、そういうことになるんですね。そうです、そうです、そういうことありますね。だからね、脂肪を確認して、ピーって塗って脂肪確認したら、もうモニターポンって消すじゃないですか。モニターをもうポンと消すんですよ。そうしないと、そういうね、こう歪みっていうか、また動き出すっていうか、電気的な刺激だけが出てくる時があるので、脂肪確認した後にそれが出ちゃうとさ、やっぱり来てるんじゃないかって、やっぱね、患者さんご家族の方が思ってしまわれるので、それはね、もうどうしようもないんですよ、それ出てしまうのは。心筋が全て死んでない以上。どうしようもないんだけど、心筋はもう心臓はね、動かない状態ですので、電気だけが流れてるっていう状態になるので、そういう時はね、切ってしまった方がいいかなと思います。